ーマのフォトジェニックの場所がたくさん載ってる本、これが葉山ノートです。こんな感じになってます。第3弾の葉山ノートに写真が載るかもしれません。どうも、三葉山のみくです。今日はフォトジェニックコースの紹介をしたいと思い、ここ葉山町役場にやってきました。なぜ私が葉山町役場に来たかというと、ここではインスタグラムの葉山オフィシャルが出している写真集の葉山ノートをもらうことができるからです。はい、この葉山ノートは葉山のフォトジェニックの場所がたくさん載ってる本なので、ぜひ写真好きなあなたにまずご紹介したいと思いここに来ました。それでは行ってみましょう。平日であればこの葉山町役場からもらいます。葉山町はね、市ではないので市役所ではなく役場です。ででん。さあ、こちら着きました。福祉文化会館です。じゃあもらっていきたいと思います。このバス停で降りてもいいんですけど、ここに来るバスは少ないので、おすすめは葉山小学校前で降りることです。もらってきました。イエーイ。これが葉山ノートです。こちら2冊目になっております。はい、実はね、これ2020ということで2冊目ですね。1冊目はこちら。1冊目もね、うちらはもうもらってるんだよね。そうです。中身はですね、こんな感じになってます。これはね、葉山オフィシャルがドローンを飛ばしてね、葉山の海を上から撮った感じですね。これもオフィシャルが撮ったなじまと花火です。この冊子の中には葉山で写真撮る上でいいスポットがたくさん書いてあるので、葉山でも写真を撮る方はぜひこれ手に入れてから葉山巡りしてみてください。こちらの葉山ノートの中にはハッシュタグ葉山歩きとついているインスタの投稿から選ばれしものがたくさん掲載されているので、ぜひ皆さんも葉山で写真を撮って投稿されるときはハッシュタグ葉山歩きをつけて投稿してみてください。第3弾の葉山ノートに写真が載るかもしれません。全部見たらやっぱりこれでした。じゃあおすすめの理由を見に行きましょう。